豆みたいになっちゃ旦那とかもよろしくない。俺でなに、これから41歳だから。それは嫌だ。自分が面倒嫌だ。たまに来るんだよ。女房が心配で、週に1度ぐらい行くんだよ、電車で。わざわざ荷物持って食べ物買ったりなんかして。お料理ってついてくると、たまにその長男坊が来て、冷蔵庫刺さって全部自分が食べて。何それ。女房よ。そりゃそうだよ。で、お父さんで、息子が可愛くて食べろとかそう言ってる。